中でその気になったバカな出会いがレコに化けて様子はいいのに一目惚れ何は愛しだよ誰かが教えてくれる恋も誰かが見つけてくれるそんな誰かに振り回されて消えた女がまたは一人私だよ女の人生はRocha Adores